カズも噛まれるんじゃん。どうしたの？したの？撮ってみやれ。急に可愛い顔になった。いや、なんで嫌われようとしてんの？ようくん、噛まれる？怒んないよ。投げてって言ってる？マミーに。あ、いるよ。いけ、いけ。どんだけよくにとってそれが何に見えて、さすがのルアーもなんか萎縮しとったよね。この顔でやる。かわいい。ようかわいい顔。ようくん、怒ってんの？ちょうだい。ちょうだい。ダメ？ルアーに投げてよく行くよ。面白いから。そんなそんなヤンキーじゃん。こんなとこ登れるようになったの？貴重だね、これは。お、嘘。よく行ったよ。ああ、登れるようになっちゃった。